ここは東武鉄道で最も1日の利用者数の少ない駅。果たしてどこにあるのだろうか。駅名は何というのだろうか。現在地は東京浅草。関東の私鉄で営業距離最長を誇る東武鉄道。今日はその広い路線網の中から1日の平均利用者数が最も少ない駅を実際に訪ねて確かめます。題して隠れ家駅訪問。では早速浅草駅からスタートしたいと思います。今日は東武公式データを手がかりに現地の空気感を感じに行きます。本日の目的地は東武鉄道で最も利用者の少ない駅なんですが、その前に寄り道をしたいと思います。いきなり本命へ直行せず、まずは対向の小駅へ。では左側の停車中の北千住行きの電車に乗車します。ちなみに東武鉄道において最も利用されている駅は東武東上線の池袋駅40万8000人。では最小利用駅はどこなのか、そしてそこに何があるのか。出発します。浅草を離れるとすぐ眼下に隅田川、視線を上げれば東京スカイツリー。観光の大看板を背に私たちは最小利用駅という路線網の余白へ向かいます。観光名所のにぎわいから隠れ家の駅へ。引き船で乗り換え、すでにホームに滑り込んでいた急行久喜駅へ。タイトな接続でもホーム動線が素直なのが東武鉄道の良さです。眼下に JR 常磐線、さらにつくばエクスプレスをまたいで進行方向秋田。久喜に到着。正面ホームにまさに連絡待ちの列車。動線短く、乗り換えロスは最小限。乗り込んだのは館林駅。車窓には田園と郊外の新しい住宅が交互に現れます。鳴島方中の西小泉方面、西小泉行き12時1分前の方。大動脈から枝線の表情へ少しずつ列車の呼吸も変わっていきます。そして今乗ってきた列車は間もなく終点。はい、館林駅に到着いたしました。そしてここからは乗り換えをします。次は1番線乗り場の佐野線の方に、移動します。階段を降りると正面に佐野線乗り場。ここ1番乗り場だけが行き止まりの等端式ホーム。ローカル支線の起点に多い玄関口の設計。2両編成が優先。編成両数が短いほどダイヤの本数や地域需要のヒントになります。ではこちらの折り返し電車出発を待ちたいと思います。館林発車。車内は日中のため乗車率は低め。渡良瀬川を渡ると間もなく寄り道の駅に近づきます。前方からも目的地の駅に近づいてきたことが分かります。下車しました。ここは東武鉄道の中で2番目に利用者が少ない駅では、この駅の名は。正解はもう少しだけ引っ張りましょう。まずはホームから周囲の風景を一望。駅そのもののスケール感をつかみます。片側には数軒の家と田んぼが続く穏やかな景色。生活のリズムはゆっくり。駅の静けさと土地の時間が合っています。逆側は倉庫系施設があり、建物の存在感を感じます。ホームは一面二線のオーソドックスな構成。奥には交通量の多い道路。鉄道の静けさと道路交通の力強い流れ、コントラストを体感。ここは東武佐野線田島駅。所在地は栃木県佐野市。1日平均利用者数は107人。東武鉄道の2番目に少ない駅にあたります。時刻表を確認。運行は普通列車のみ。そして最終列車は久寿方面の23時40分。上り館林方面の最終は23時26分と掲示。ローカル線でも最終が遅いのは生活の足としての使命感を感じます。狭い連絡通路が2手に分岐。駅外の様子も確認。
まずは片方の出口へ。小駅ならではの簡素で迷わない動線です。出口のお出迎えはざっと10台ほどの自転車。用水路と小さな道路を挟んで農地が広がります。見渡す限り商業施設は見当たらず、いわゆる駅前という風景はありません。農地の前に鉄道の駅が静かに置かれている、そんな立地です。連絡通路を通って逆側の方に来てみました。こちらにはプレハブ風の建物が2つ並んでおり、ここに田島駅と書いてあります。右側にはトイレがありますね。この建物、室外機もあり、人が滞在できるような形になっています。何に利用されているのでしょうか。目の前は送迎スペースが確保され、その先に広めの道路。ラーメン屋の看板があり、対向車線側にはラーメン屋さんの存在が。左側には食堂の看板、右側は会社の倉庫のような建物。この道路、交通は絶えません。静寂の駅と賑やかな車道が背中合わせ。鉄道より車が主役の時間帯が長い地域だと読み取れます。道路標識を確認。先ほどホームから見えた交通量の多い道路は国道50号でした。ついでにコンビニと検索。結果はこちらです。こちらは梨の直売所です。栃木県でも梨取れるのか。駅前に戻ります。視点を切り替えてもう一方向を歩きましょう。今度は反対方向へ。正面のラーメン屋さん、結構人気店なのかな。店にお客さん結構並んでおります。横断歩道を渡った先のラーメン店は昼時でにぎわい、街が出る人気ぶり。駅の静けさと道路沿いの熱量、この温度差がこの地域の移動事情を物語ります。さらに進むとパチンコ店、中古車販売、そして家電量販店ケーズ電機の看板。この地域の主役は鉄道より自家用車であることが誰の目にも明らかです。どうやらこの辺りから佐野市の市街地が本格的に広がっていくようです。田島駅の周辺は市街地と農地の境界線の駅は乗降が極端に偏りやすい。それが筋の少なさの背景かもしれません。道路の向こう側も建物の影で見えにくいものの田んぼが広く続いています。というわけで東武佐野線田島駅を寄り道として見てきました。東部で2番目に利用が少ない駅、市街地と農地の境界にある駅でした。それでは本来の目的地、東武鉄道で最も利用者の少ない駅へ移動開始です。久寿方面の普通電車に乗車します。やってきたのは佐野市の中心、佐野駅。ここで乗り換えです。東部から今度は JR 両毛線を利用。網の目のように張られた地域鉄道を最短でつなぐルートを選びます。次の両毛線まで待ち時間40分ほどありましたので、駅前に出てきてせっかくなので佐野ラーメン屋さんを探してみたいと思います。せっかくなら佐野ラーメンで腹ごしらえ、そう思い駅前へ出てみます。この辺りにありそうだと思ったのですが、ない。小さな夜の街という雰囲気。昼のこの時間は店が動き出す前のようです。さらに少し歩いて美味しそうなラーメン店を発見いたしました。看板を見るとクローズの文字。残念ながら今日は巡り合わせが悪いようです。ラーメンを探していたら時間切れ。今回は見送りにして佐野駅へ戻ります。次の目的地は東武の駅ですが、東武オンリーでたどると時間がかかる。そこで途中区間は JR 両毛線を使い合理的にワークします。
ホームに栃木小山方面の列車が入線。この列車に乗車します。両毛線で約15分。やってきたのは栃木駅になります。そしてここから再び東武鉄道に乗車します。ここで東武鉄道に復帰します。この栃木駅から再び東武に乗り継ぎ、いよいよ最小の駅に近づいていきます。目指すは2番3番乗り場になります。次の電車は特急華厳号なのですが、こちらの電車は見送りして次の普通電車に乗車します。ホームに東武日光行きの電車がやってきました。こちらに乗車します。栃木発車。今走るのは沿線の生活を丹念につなぐローカルの足。ここで東武宇都宮方面とは分岐し、列車は日光線へ。日光連座へと伸びる線路が静かな里の中を走ります。目的地前の最後の停車駅を出発。ここからは最小の理由に直に触れる区間です。車窓にはのどかな里、山の陰影、人の密度が緩やかに。ただいま電車から降車いたしました。栃木駅からはおおよそ30分少々の乗車でした。栃木駅から約35分。最小の駅にとうとう到着です。ここが東部で最も利用者が少ない駅。駅名が気になる。その前にまず風景を見ましょう。数字の背景は景色に宿ると私は思っています。駅の周りは低い山に囲まれた里山風情。民家は点在、商業施設は見当たらず、東北圏の目的地密度が薄い。これが乗降の少なさに直結します。そしてこのホームがだいぶ特徴的。このホーム、幅が広い。本来の幅はこの辺り。よく見ると上下線側へ拡張されており、約2倍に。最小利用駅なのにホーム拡幅。理由は何かあるのでしょうか。そしてこちらの駅は板賀駅になります。東武鉄道で最も利用者が少ない駅。1日の平均利用者は72人です。所在地は栃木県鹿沼市。標柱には日光まで約 19.6km、浅草まで約 115.9km とあります。ホームにはしっかりした待合所、ベンチも備わり、最小であっても装備は堅実です。駅を出て駅前の様子も見に行きます。改札は鍵式。右手にはカーテンが閉じたスペース。かつては有人改札だったのでしょうか。構内は装飾の少ないすっきりとした作り。窓口は休止中。券売機も見当たりません。時刻表をチェック。最終の到着は22時26分、東武日光駅の表示。上り側の最終は22時17分、栃木行き。夜は細いながらもこの地域の足をつないでいます。運行本数は1時間に1本、または2本のやや閉塞。駅前へ。平屋の駅舎が素朴に佇み、その隣は居住可能な造りにも見えます。駅前には送迎スペースはあるものの、ロータリーは未整備。こちらは駐車場になってるんですが、どうやら止めることはできないようです。そして逆側に駅の駐輪場があり、6、7台の自転車が止まっています。駅前には太陽光パネルも。静かな駅前に現代の装置が置かれています。かつての個人商店のような建物はシャッターが下りたまま。営業の気配はありません。駅前道路に出ると集落的な家並みが続きますが、商業看板は見当たらず、カフェのような駅入り口案内板を発見。案内板は一部板が削れていて残念。反対側は、こちらは大丈夫のようです。そしてすぐ前にバス停。
一物マークがご当地色を感じさせます。コミュニティバスでしょうか。時刻表は1日3本、最終は13時19分。日中偏重の絞り込みダイヤです。下の段は下り方向になるのでしょうか。18時半頃が終バスの表示。ここでコンビニ検索、結果はご覧の通り。見事に空白。駅前での日用品調達は想定されていない地勢です。普段の買い物は鹿沼市方面、あるいは反対側の日光市へ、そんな動線が想像されます。ちょうど白いスペーシアが通過。ローカルの静けさに特急のスピード音が切り込み、ネットワークの厚みを思い出させます。こちらの先は何もなさそうなので、駅の方に戻ります。反対方向も歩いてみます。民家は点在、人の気配は薄い。歩行圏の目的地密度が低い場所で鉄道利用が薄くなるのは自然な帰結です。この先は民家がさらに減り、山あいへ。この先は、何もなさそうだな。戻ろう。先ほどの個人商店の方に戻ってきたのですが、ちょっと気になったので、本当に？この180円で売られている新聞に驚きの事実がありました。昔ながらの新聞売り場。スポーツ紙の一面に大谷の文字。日付は最新、つまり今も現役で新聞販売が続いている。小さな駅前に現役の文化がありました。ということで駅の方に戻ってきました。先ほどの個人商店さん、営業はされてないけど新聞は売っているのかな。謎だな。1日平均72人、東部で最小。この運賃表で最も利用されている駅は北千住。その数は約40万人。駅舎の逆側はより集落色が濃い一帯。いわゆる駅前らしさはありません。生活圏が線路に寄りつかない地形が見て取れます。それにしても最小なのにホーム幅が拡張されたのはなぜか。保安上の余裕、工事時の避難幅。ホームから見ると複々線のようですが、内側の2本は不使用の9線。なかなか謎の残る駅です。ということで、東部で最も少ない駅2駅を訪ねた東武鉄道隠れ家駅訪問動画をここで終わります。